皆様こんにちは、数学ラブです。トレミーの定理を数学するということで、今回はトレミーの定理の証明と利用について勉強していきましょう。ちなみに私は学校では習わないようなことも含めた面白数学動画を投稿しています。また就職活動中の大学生の方や転職を考えている社会人の方のお役に立てるよう SPI の動画を投稿したり、数学問題解法の豆知識をショート動画として投稿しています。よろしければ高評価、チャンネル登録をお願いします。トレミーの定理とは、円に内接する四角形 ABCD において辺 AB×CD 足す辺 AD×BC の値が対角線 AC と BD をかけたものに等しくなるというものになります。ではなぜこれが成り立つかの証明を見ていきましょう。角 BAE イコール角 CAD となる点 E を BD 上に取ります。つまり図で見ていくと、角 BAE と角 CAD が等しくなるように点 E をここにですね、辺 BD 上に取ります。ここで三角形 ABC と三角形 AED において、三角形 ABC、こちらの三角形と三角形 AED、こちらの三角形ですね。この三角形において、弧 AB の円周角より角 BCA イコール角 EDA となります。図から見ていくと、弧 AB、こちらの弧ですねの円周角より角 BCA と角 EDA、 こちらが等しいということがわかります。また角 BAC イコール角 BAE 足す角 CAE、 図で見ていくと角 BAC というのは角 BAE と角 CAE を足した角になっていますし、角 EAD というのは角 CAD と角 CAE を足した角になっています。図で見ていくと、角 EAD というのは角 CAD、 こちらの角と角 CAE を合わせた角となっています。ここで角 BAE と角 CAD、 これ等しかったですね。角 BAE、 この赤い丸の角と、角 CAD、 赤い丸の角ですね、ここは等しいですので、つまり角 BAC と角 EAD は等しいということがわかります。この角 BAC とですね、角 EAD ですね、ここが等しいということが分かりますので、よって二角が等しいですから、三角形 ABC と三角形 AED は相似であるということが分かります。ここから辺の比ですね、辺の比が AC たす AD イコール BC たす ED が成り立ちますので、よって AD かける BC イコール AC かける ED という式が成り立ちます。さらに三角形 ABE と三角形 ACD において、図で見てみると三角形 ABE、 こちらの三角形と
三角形 ACD、 こちらの三角形において弧 AD の円周角より角 ABE と角 ACD が等しいということがわかります。図で見てみると弧 AD、 こちらですね、この円周角角 ABE と角 ACD ですね、こちらが等しいということがわかります。また角 BAE と角 CAD が等しい、これは、この赤い丸の角ですね、角 BAE と角 CAD、 こちらの角が、等しいですので、よって2角が等しいですから、三角形 ABE と三角形 ACD は相似であるということがわかります。これより辺の比が AB 対 AC イコール BE 対 CD という式が成り立ちますので、内項の積は外項の積ですから AB×CD イコール AC×BE という式が成り立ちます。この式と先ほど求めたこちらの AD×BC イコール AC×ED、こちら辺辺足してあげると AB×CD 足す AD×BC、 これ左辺ですね。そして右辺の方は AC×BE 足す AC×ED となるんですが、 AC はですね両方含まれてますよね。それに BE と ED を足したものをかけているということなんですが、BE と ED というのは要はこの対角線 BD のことを表しているということになりますので、右辺は AC×BD という式が成り立ち、これがトレミーの定理となっていますので、これで証明がなされたということになります。では問題を解いてみましょう。一辺 A の正方形の対角線の長さを求めてください。答えはルート2Aです。これは三角形 ABD、これが直角二等辺三角形になっていますので、三平方の定理からこの対角線の長さを求めることもできますし、トレミーの定理を使うとこの正方形は円に内接するということが分かっていますので、ここですね、この A×A 足す A×A というのがこの対角線の2乗になるよという式を立てて求めると、同じくルート2Aと求めることもできます。では次の問題です。一辺 A の正五角形の対角線の長さを求めてください。求める対角線の長さを X と置きます。こちら正五角形ですね。そして対角線の長さ、こちらが X、 この青い直線ですね、 X、 こちらも X となります。これ正五角形は円に内接するということが分かっていますので、この四角形 ABCD も円に内接するということが分かります。ですのでトレミーの定理から辺 AB かける辺 DC、 つまり A かける A と辺 AD かける辺 BC、 つまり X かける A を足した値が、この対角線 X を、2つかけた値 X かける X と等しいという式が成り立ちますので、 x2 乗マイナス x マイナス a2 乗イコール0となりますから、これを解くと対角線の長さは2分のルート5足す1かける a と求めることができます。
では次の問題です。一辺 A の正六角形の対角線の長さを求めてください。求める対角線の長さは2種類あります。1つは 2A となりますので、もう1つの対角線の長さを X として解いていきたいと思います。つまり正六角形の、対角線、1つの対角線はここ 2A ですね。この一辺の長さが A ですので、1つの対角線は 2A ということがわかります。そしてもう一つの対角線、こちらですね、こちらの長さを X として解いてみたいと思います。この正六角形は円に内接するということが分かっていますので、四角形 ABCD、 こちらも円に内接するということが分かりますから、トレミーの定理から辺 AB×DC、 つまり A×Aというのが、辺 AD かける辺 BC、 つまり 2A かける A と、足し合わせると、対角線 X を掛け合わせた値と等しくなる、つまりイコール X かける X となりますので、ここから X2 乗イコール 3A 次乗という式が成り立つということが分かりますから、対角線の長さ x を求めるとルート3a ということがわかります。そして最初に分かっていたこの 2a、 こちらも対角線の長さですので、答えは2つ、ルート 3a と 2a となります。では次の問題です。一辺 A の正八角形の対角線の長さを求めてください。求める対角線の長さは3種類あります。その対角線の長さをそれぞれ X、Y、Z と置くと、対角線こちらですね、 XX、 そしてこちらを Y と置きます。一辺 A の正八角形ですので、この四角形、まあ台形ですけれども、こちらも、正八角形が円に内接するということは、この四角形も円に内接するということが分かりますので、トレミーの定理から、この辺ですね、 A かけるA、 この A かける A 足す、Y かける A ですね、 Y かける A というのが、対角線 X かける X と等しくなるよという式が成り立ちますので、 X2 乗イコール A2 乗足す Y かける A が成り立ちます。もう一つ、こちらの図から考えると、対角線 X こちらですね、そして対角線 Y こちらとこちらとこちら、そして正八角形の一辺が A ということで、この先ほどより大きい四角形、まあ、台形ですけれども、こちらも正八角形が円に内接するということですので、この四角形も円に内接するということが分かりますから、同じくトレミーの定理からこの X かける X ですね、 X かける X と Y かける A、 Y かける A、 これを足したものが対角線この Y かける Y と等しくなるよということが分かりますので、ここから X2 乗イコール Y2 乗マイナス Y かける A という式が成り立ちます。そしてこの式と先ほど求めたこの式から XY を求めていきます。この式から先ほど求めたこの式を引いてあげると、 X の項が消えますので、 Y2 乗マイナス 2A かける Y マイナス A2 乗イコール0となりますから、ここから Y を求めると1たすルート2かける A、
そして y が求まりましたから x を求めると、ルート2足すルート2かける a と求めることができます。もう一本の三角形 z を求めると z はこちらになります。ですので、こちらが y、 こちらですね y、 そして正八角形の辺の長さは a ですので、この四角形は正八角形が円に内接するということが分かっていますので、この四角形も円に内接するということが分かりますから、トレミーの定理からこの辺ですね、こちらの辺とこちらの辺をかけたもの、つまり a×a と、こちらの y×y を、足したものですね、というのが対角線 z を、z×z と等しくなるよという式が成り立ちますので、z2 乗イコール y2 乗足す a2 乗となりますから、ここから、z を求めると z はルート4足す2ルート2かける a と求めることができます。いかがでしたか？今回は正多角形の対角線の長さをトレミーの定理から考えてみました。この定理を知っていると簡単に解ける問題もあると思いますので、ぜひ使ってみてくださいね。この動画に対するコメントやご質問、ご意見などもコメント欄から受けたまわっておりますので、気軽にお寄せください。Twitter もやってます。そしてこの動画がいいな、面白いなと思われた方は、高評価とチャンネル登録をお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。